最近の研究で海馬と呼ばれる記憶に関するところが脳細胞がどんどん増えているということが分かってますね。だから使えば使うほど脳細胞が増えるんですけど、特に重要なのはその細胞の数じゃなくて細胞と細胞がこうつながってるってことが重要なんですよ。細胞と細胞がつながってる、これがいろんなネットワークでつながることによってアイデアが湧いたりいろんな感情が出てきたりするんですよね。このつながりっていうのはこれです。この細胞がまた次こういうふうにされます。このシナプスっていうのがあって、ここの間に皆さんよく聞いたことがあるセロトニンとかメラトニンとかあるじゃないですか。それを介して思考が成り立ってるんですよ。でじゃあこのセロトニンとかメラトニン何でできてるかと思うんです。はい。セロトニン聞いたことあるでしょ。実はタンパク質って言ってます。だからこの間にある神経伝達物質っていうのは重要なことはっていうのが、ドーパミンだとね、興奮させるあれがセロトニンって言って幸せ幸福